gracias. Hasta luego. フェリーの中を上がっております。バッハフェリー、いよいよメキシコ本土へ旅立ちます。まだ、いや何もないぞ。行き過ぎたか。という道だ。これは本当に貨物船だな。感情をちょっと色で表現するっていうことを教えてもらって、漆黒の黒なんですけど、この千の利休の、長次郎、大黒、あのようなな感情、ワクワクするっていう言葉ほぼ使ったこと使ってないんだけど、
そんな感じですね。でもワクワクするぞ。ゆっくりと入港しております。このトラックを積んだフェリー、トポロパンポの街はこんな感じです話しがいになっていると、ここはこの町は町に鶏が ほらこんなに鶏が町を闊歩している。普通の街を、なんだこれは、鶏と比較までいるじゃないか。なんということだ、なんということでしょう。こんなに鶏が自由にか闊歩している街を見たことがあるでしょうか。すごいいるよ。幸せそうな鶏たちが。こんな話し飼いなの？みんなで鶏を、どういうこと？変わるとやっぱ海の街ですね。まだ昨日はあそこに入港しまして、ホテルに泊まらず、なんか普通のアパートみたいなところを一泊300ペソです。港町なんだけど、なぜか港町というか漁村か、インドのダージリンを彷彿させる日の丸。
なんか千と千尋も彷彿させるような、メキシコ、みんなほうきで掃除しててすごい好き。あーやっぱり、あーいいね、なんか雰囲気もなんかすごい懐かしさも感じる。シナノはなんかすごいいい感じ。